にちは、隙間のリリーです。メディアのためのハワイ語ミニ講座よろしくお願いします。今日はカワイカポーカラにゆうてさんが作ったカエハケアロハを取り上げたいと思います。このメレはハワイ島マウナケアに住むと言われるポリアフ、雪の女神ポリアフの伝説を題材にしたものですけれども、早速市場の歌詞を見てみたいと思います。エイヤホイアウエクウイポ。エイヤっていうのはここにいる、ここにあるっていう意味ですけれども、エイヤホイアウ、私はここにいます、かなり強い表現なんですね。そしてエクウイポ、愛するあなたよと呼びかけている。ポリアフはどんな思いで恋人にこの言葉を投げかけたのか。この後自分がどういう状態でどういう状況にいるのかということが切々と語られるんですけれども、ハワイ語を見てみたいと思います。イカウカイウイウ、イウイウっていうのはこう高いっていう意味ですけれど、カウカイウイウ、山手の高い高いところ。ポリアフが暮らすのは4000メートル級のマウナケアですから、もう高いと言ってももう凍える寒さなんですよね。イカはマエエレオイリリノエ、リリノエの凍てつくような雨の中、寒いんですよね。凍える寒さの中、イケアヌオマウナケア、マウナケアの寒さの中、私はここにいます。マウナケアに住むと言われる雪の女神ポリアフですから、凍てつく寒さの中にいるっていうのは当然のことなんですけれども、最初にエイヤホイヤウエコウイポと呼びかけられたコウイポっていうのはアイオヒコプアなんですね。一度はポリアフといい仲になりながら彼女の元を去っていったアイオヒコプアに対して呼びかけている。凍てつく寒さの中、あなたのことを思っていますっていう、そんな内容のメレなんですけれども、繰り返しのところではこんな風にその辛い思いが表現されています。ハワイ語を見てみたいと思います。ウエアウイカエハアケアロハ。タイトルはカエハケアロハで、このアはタイトルにはないんですけれども、カエハアケアロハっていうのは、このアは何々のと訳せばいい言葉なんですけれど、とするとケアロハ、愛のカエハ、痛みとなるんですけれど、何々のと訳すことができる言葉にアともう一つおがあります。この違いを意識して訳すと、ここで表現されていることが何なのかっていうのがよく分かってくるんですね。おは受動的なのに対してあは能動的。どんなふうに能動的なのかというと、アロハのではなくてアロハがもたらす痛みなんですね。どういうことか。あなたのことを愛するがゆえに私は辛いのですと。あなたのことを愛しているからあなたが不在であることによって私はこんなに辛い思いをするのですと。そういう意味合いかなと思うんですけど、ウェア、私は涙すると、私は泣いていますと。この後続いているイカエハのこのイは泣いている、原因と考えていいと思うんですね。愛がもたらす痛みによって私は寒さの中泣いていますと。そんな恋人に去られたポリアフの悲しい思いが、辛い思いが語られているカエハケアロハなんですけれど、ポリアフの物語っていうのは実はライエカバイの物語の一部分なんですね。同じユイトさんが作られたメレにライカバイというタイトルのメレもありますが、カピリナに一度は
いい仲になったというアイオヒコプアが関係してたりします。そんなライカバイの物語の中のポリアフっていうところでこのメレを捉え直してみると、単に恋人が去って辛いというだけではないところが見えてくると思うんですね。ズーム講座の方ではライカバイの伝説を捉えた上でこのポリアフの一シーンをじっくり母親をたどりながら読み解いていきたいなと思っています。ズーム講座のご案内はスキマのリリーのハワイアンソングブックブログの方に上げておりますので、そちらの方ご覧いただければと思います。メレを見るためのハワイ語ミニ講座終わります。